和歌山勝手に PR。 このチャンネルは和歌山県の許可を得ずに勝手に PR するという番組であります。和歌山を愛するあまり、内容は濃密かつ斬新、あなたも和歌山が好きになる、そんな番組であります。もう近畿のおまけとは言わせない。この下で今アユ釣りをしている方がおられます。この辺り、はい、皆さんバーベキューをやっております。連休の初日、
連休の初日であります。皆さんバーベキューをやっております。いっぱい来ておるのであります。久方ぶりの連休、なかなかあテント、今まさにテントを立てようとしております。うまく立てるのでありましょうか。あ、立てております。粋なテントであります。あ、今立ちました。おお、このようなサイト、テント、そうなるんちゃう、それ区画で1個駐車場と、このなんか、それでみんなテントね、テントをみんな張って、これはそうちゃう、うん、そうそう、なんなし、屋根の下に張ってる人もあるんですよ。ちょっとおかしないあれ、屋根のあれ、屋根のちょうど下に、屋根の下にテントを張っている輩もおりますが、皆さんテントをうまいこと張っております、うん、あ、まさに今テントを張っております。ありがとうございました。お昼、これからバーベキューでありましょうか。家族、ファミリー、なかなかファミリーで来ております、うん、じいちゃんばあちゃんもおるのでありましょうか。持ってきて、これここもほいで、なんか食べるとこあるでしょ、大門、食べどころ大門であります。ここにトイレがあります。なかなかお米と書いております、新米入荷の店。そしてこちらがトイレであります。本日鮎のちょっと行ってみた、あ、なんかあの鮎のあんな揚げてる、鮎であります。鮎の鯉のぼりでありましょうか。珍しいのであります。鮎が2匹待っております。こんなもの初めて見ました。鮎であります。向こうにはトンビが飛んでおります。トンビも飛んでおりますが、その空高く鮎が待っております。鮎の登り、鮎の鯉のぼりでありましょうか。本日はこういうところから実況中継をしております。鮎のシーズンであります。今あちらの方で鮎、とも鮎と書いておりますが、その下で今鮎釣りをしている方がおられます。この辺り、鮎の あちらにもおられます。鮎のシーズンでありましょうか。そして初めて見ました、この鮎の上りが高々と上がっているのであります。開いております。鮎の上りであります。鮎のシーズンであります。本日は馬の親父、こういうところに来ています。おとりの店であります。おとりの店、おとり鮎を販売、本日はかなりの人出であります。連休の初日、皆さん鮎を釣っておられます。あちらでも鮎を釣っておられますが、しょうか。それでは
入りきます。そしてこちらが喫茶軽食ダイモンド書いております。本日大繁盛でありましょう。熊の親父、本日は鮎の里、鮎の名所から実況中継であります。ありがとうございました。それでは次に向かいます。よいしょ。おー、単車もたくさん通るのであります。よいしょ。いかがでしたでしょうか。このチャンネルは和歌山県の許可を得ずに勝手に PR するという番組であります。和歌山を愛するあまり、内容は濃密かつ斬新、あなたも和歌山が好きになる、そんな番組です。もう近畿のおまけとは言わせない。次回もまたこのチャンネルでお会いいたしましょう。さようなら。